利用ください。前より2号車付近に階段エレベーターがございます。忘れ物ございませんでしょうか。荷物棚の上、座席の周り、携帯電話、財布など忘れ物ないようお確かめください。出入り口のドアは自動で開きますので、ドアが開く際には手を触れないようお気をつけください。